こんにちは、ふたつきです。最近素敵な和紙のお店を見つけました。名古屋にある和紙の店、上園さんです。そこで素敵な和紙をたくさん買ってきました。今回はこれを使って和紙のハーバリウムをやってみます。和紙はハーバリウムオイルの中に入れると半透明になります。それを利用してふんわりした色のハーバリウムを作ります。和紙をカットしたり、お花に加工したりしてから瓶の中に入れていきます。いろんなお花を作って試していきたいと思います。まずは桜のハーバリウムを作ります。材料です。中に入れる和紙は雲竜紙という筋のあるものを使います。和紙以外にもパールやメタルビーズを入れてみます。和紙をクラフトパウチで桜の形にカットします。サイズ違いの小さい桜や和紙の色を変えて淡い色の桜も作ります。お花がたくさんできました。中に入れるビーズをワイヤーでつなぎます。テグスを40センチくらいの長さにカットします。テグスにビーズを通して固結びします。先を1センチほど残して余分なテグスをカットします。次のビーズを通します。隣のビーズと少し間を空けてテグスを傘結びして位置を固定します。これを繰り返してビーズをたくさんテグスにつけていきます。ビーズはお好みのものを使ってください。ビーズをつけるとこんな感じになりました。中に入れるシールを準備します。セリアのハーバリウム用シールを付属の透明シートに貼り付けます。シートをカットして瓶のサイズに合わせます。シートの下を瓶の底に合わせてシールがちょうど瓶の真ん中に来るようにします。できたパーツを瓶に入れていきます。セリアのパールファイバーも合わせて使います。シールを貼ったシートを入れます。シールの後ろ側にパールファイバーを配置します。この時長めのピンセットがあると作業しやすいです。和紙の桜を少し入れます。和紙はガラスに貼り付くような場所に入れると形がきれいに見えます。ビーズをつけたテグスを入れます。大きなビーズを最初に入れると形が安定しやすいです。これを繰り返して瓶いっぱいにします。こんな感じになりました。ハーバリウムオイルを注ぎます。こちらではダイソーのものを使ってみます。勢いよく注ぐと中身が下に寄ってしまいます。瓶に沿わせるようにそっと注いでください。蓋を閉めたら完成です。できました。ふんわりした可愛い色になりました。近づくと桜の花の形がぼんやりわかります。雲竜紙を使うと中に筋が入って見えて素敵です。パールファイバーもキラキラしてアクセントになっています。このハーバリウムはとっても簡単なのに完成度が高くておすすめです。次はボタンの花の和紙ハーバリウムを作ります。材料です。今度は雲竜紙の他に緑の村染めの和紙も使います。お花に使う和紙を準備します。3色の和紙を1辺5センチの正方形にカットします。花びらを作ります。一番薄いピンク色の紙を三角に2回折ります。1つ戻ります。中心の折り目から紙が3等分になるように折ります。これをさらに半分に折り曲げます。カットする部分に鉛筆で目印をつけます。輪になっている部分が右下側です。線に沿ってカットします。花びらに鉛筆が残っていたら消しゴムで消しておきます。先っぽを少しだけカットしておきます。
開くとこんな感じです。同じものを3つ作ります。次は真ん中の色の濃さの紙を三角に3回折ります。花びらの形にカットします。花びらの先をひらひらした感じにしておきます。尖った先もカットします。同じものを2つ作ります。最後の一番濃い和紙も三角に3回折ります。こちらの花びらは丸い形にカットします。先も切っておきます。濃い和紙は1つだけで OK です。おしべを作ります。3センチ角くらいの大きさにカットした黄色い和紙を準備します。端から半分くらいを細くハサミでカットします。端から爪楊枝に沿わせるようにして巻きつけます。端っこにボンドを少しだけつけて貼ります。先を少しだけ広げたらおしべの完成です。一番薄い花びらの一つを2枚ずつに切り取ります。花びらを少し重ねてボンドで貼り付けます。3つとも貼り合わせると少し立体的な形になります。もう一つのお花も切り離します。今度は先ほどよりも重なる部分を多めにして貼り合わせます。残りの一つは特に加工せずそのまま使います。中くらいの濃さのお花も2枚ずつに切り離します。こちらもボンドで花びらを貼り付けます。もう一つの中くらいの濃さのお花は半分にカットしておきます。端と端をつなげるようにして丸めます。もう半分も同じように丸めて端をくっつけておきます。一番濃い花びらは1枚ずつに切り離し4枚を使います。この4枚を貼り合わせて輪のようにします。最後の1枚を貼るときに爪楊枝で巻くようにすると綺麗な形になります。できたお花を大きさの順番に貼り合わせるとこうなります。動画がエラーで撮れていなくてお見せできずすいません。花びらの端を爪楊枝でくるくるっとすると華やかな雰囲気になります。葉っぱを作ります。緑の和紙を三角に3回折ります。葉っぱの形になるようにカットします。広げると4枚の葉っぱができました。お花の裏に葉っぱを2枚貼っておきます。これで一つのお花ができました。瓶にお花を入れていきます。まずは葉っぱを先に入れてパールファイバーを少し加えます。配置を整えてからお花を入れます。お花は根元の方から突っ込むようにして入れます。向きは入れてから調節してください。オイルを注ぎます。こちらは浮遊化オイルというハーバリウムオイルを使っています。オイルが入るとさっと和紙の色が変わります。口にオイルがついていたのでティッシュペーパーで拭き取って蓋を閉めます。できました。渋めの色になりました。緑色が濃くなりすぎましたね。もうちょっと薄いものを使うか量を減らした方が良さそうです。お花はとっても可愛い色に仕上がっています。
葉っぱはなしでお花だけ入れてもよかったかもしれません。長くなってしまったので一度ここで動画を切ります。後半ではバラのお花も作っていきますよ。では後半に続きます。チャンネル登録よろしくお願いします。